よ。大変や、大変やで、浮きよ。なんだ、あいつマジマじゃねえじゃねえか。あんた、この村にいるマジマって男知らねえか。知らねえな。どうしてそんな奴を探しているんだ。徳川から賞金が出てんだよ。何か重罪人らしいじゃねえか。殺せば百両結構いい金になる。ゲンさん、こっちに。なあ兄ちゃん、本当に知らねえのか。嘘ついたら痛い目に遭うぜ。そうか、なら本当のことを言おう。あ？真島なら死んだ、去年の冬に。なんだと。でたらめ言ってんじゃねえぞ。そんなこと言ってごまかそうとしたってそうはいかねえ。おいお前ら、家ん中にかくまってねえか、探し出せ。ちょっと待て。なんだ。お前ら賞金が欲しくて真島のこと探してんのか。なあ、そうだ。それがどうした。それならもう一枚の手配書を見てみろ。うん？真島が徳川から追われているならもう一枚手配書が出ているはずだ。かあ、こいつ！まさか、お前。俺が宮本武蔵だ。そうか、お前がこの宮本武蔵か。とんだ獲物が舞い込んできたぜ。あなた、これちょっと、どうしたの。言ったろ、俺はもう刀は使わん。でも刀なしでも俺はあいつらを倒せる。お前を守ってみせる。恨むなよ兄ちゃん、やれ。おい、土下座するなら許してやるぞ。
あなた俺らを見くびるんじゃねえ、死ねえ。うわっ、浮世、おのれ、浮世逃げろ、逃げるんだ。浮世、浮世、浮世、大丈夫か、浮世。あなた、これあなたの刀。お前、ねえ、お願い。なんだ。剣を、剣を捨てないで。あなたならきっとできる。何がだ。剣で人を救うことが。剣で人を。そう、お父さんが言ってた。本当に強い剣士は剣で人を救えるって。だからもう一度強く。分かった、分かったから。だから死ぬな、浮世。あなたに会えて楽しかった。浮世、浮まさか、あんた、浮世。大変よ、人殺し、人殺しや。浮世が賞金組の男に殺された。大変や、大変や、人殺しが多い。